ん？私も細かいところまでいちいち分かってるわけじゃないから。何のこと？何でもない、こっちのこと。何よ。そろそろ出ましょうか、お兄ちゃん。国見ってほんとムカつくわね。気に触ったなら謝るけど。前からよ、前から。あんまり話したこともなかったのに。取り澄ましたあんたの顔見てるとほっと腹立ってくる。国見のそういう顔、次に学校来たら多分変わるよ。安西、何やってんの？あ、うん、今行く。よくわからない人だから。今日は久しぶりに楽しい日曜日だった。ううん、ミッキーがいるなんてこと知らなかった。ただううん、なんでもない。さ、帰りましょう。そろそろ食べ頃かな。美味しそうね。なんかみんな浮かない顔ね。そんなことないよね、みんな。そう？トウモロコシ好きじゃないとかそういうことない？ううん、食べたい食べたい。ふん、ならいいんだけど。じゃあ半分に切ってくるからちょっと待ってて。京介の？
難しいよね。見つけようとして見つかるわけじゃないから。それが出てくるのをただ待っているような感じだからね。あれ、嫌な感じしなかった？この前はびっくりの方が強かったけどさ、振り返ってその時のことを思い浮かべるとすごい嫌な感じがした。嫌な感じか。うん、それ私も感じたな。雲を見ちゃった時みたいな感じ。敵？副隊点？どうにも相入れない敵同士って意味だけど。
いないね。何だったの今の。正しいこと？変なやつ。けど嫌だね。どうかした？空？流れ星でも飛んでた？もう昼間じゃ流れ星なんて見えるはずないか。な、何？どうかした？おばば？違う、だって。何よみんな。どうしたの？大丈夫？日射病？貧血？生理かな？ああ、ダメね、これは。あっ！みんな、ごめん。ちょっと通り連れて帰るから後片付けお願いできる？はい。トウモロコシもごめんね。やった。おばさん全然気づいてなかったよね。本当に嫌になってきた。おばさんがなんか別のものになっちゃったみたいな感じした。おはよう。おはよう。Thank you.
は？武闘派？さあ、知らないけど。大丈夫よ、きっと。あの事件って？みたいだよ、お母さんがそう言ってた。やっぱりそういう筋の人だって。島竹くん、人だもんね。風邪かな、冬だし。インフルエンザとか。起立。図書委員行く？わかった。じゃあバイバイ。はい。それはわざわざ。その、たけしは…ごめんなさい。